前回のフォワードシャトゥ1日目に続いて今回は2日目と3日目、そして私が買ったもののご紹介です。今回の2日目3日目は夫と一緒でも実はその3日目は私は夫へのお付き合いで行きました。夫が2日目で見かけた版画を諦めきれなくてもう一度見たいというので私がお付き合いしたというわけ。そのおかげで3度も楽しめた今回のフォワードシャトゥ。さて夫と2人のフォワードシャトゥは一体どんなだったんでしょうか。そしてもちろん最後は今回私が購入したものをご紹介。最後まで楽しんでご覧になってくださいね。前回の1日目はピーコちゃんとジュディスちゃんと私の3人でいつもとっても素敵なスタンドたちをご紹介しました。さすがアンティーク好きたちが楽しみに待っているフォワードシャトゥ。 YouTuber さん、インスタグラマーさんやバイヤーさんたちにもお会いすることができました。さて今回は版画にハマった夫と2人、最後に訪れたスタンドで結局夫はその版画をどうしたのかお楽しみに。日曜日です。あったかいです。前回のシャトゥも来たばかりの頃はこのぐらいあったかかったんですが、午後になったらすっごく寒くなって、もう見ているのが辛くて仕方なかったので、今日はいいですね。今日は飲みの市日和だそうです。ゆっくり見たいと思います。日曜日だから人が多いかな、どうだろう。早速夫は版画を見つけてその場に釘付けです。そこÇa a l'air d'être C'est bleu, gravé. Bah, c'est un peu bizarre. C'est un peu C'est bizarre. joli cette peinture. Toi, Ça- tu aimes C'est pas mal. Ça, c'est une lithographie. C'est joli. Ça, c'est bizarre. その場から動かない夫を残して私はその周辺の散策を開始。バルボチンヌのお皿やパニエ、そしてハチカバーやジャルダニエール。前回この辺りは全然見ていなかったんですね。この間私が買ったカップの柄みたいなお皿、春らしくて元気が出そうな色ですよね。これはサルグミンヌのジャルダニエールのソープ入れ。私はこのボルドー色のを持っていますが、本当はこのブルーが欲しかった。でも同じものを2つはいらないし。そしてその隣にあるのは同じくサルグミンヌのハナリムシリーズの小さなオーバルの皿。3枚も揃っているし、これは普段使いにぴったりかもしれません。ここにはとっても美しい鏡が。このフレームは真鍮製なのかな。木枠にはないエレガントさがとっても素敵。さてさて夫はどうしているかな。夫のところへ戻ってみたけど、まだまだ一枚一枚吟味中。これは当分終わりそうにはありません。ということで私はまたこの辺り散策に再出発。これは珍しく可憐な雰囲気のアスパラのお皿ですよね。どこのメーカーのかな。ロンシャンでした。かわいい。そして見つけたこれ、なんとあのバルボティンヌのコンポチエではありませんか。この可愛さに私はノックアウト。でもお値段が全然可愛くありません。見てください。一斉に揃ったこのバルボチンヌのお皿たちの可愛さを。そしてここにあるこのお野菜たち。Céramique. C'est super. 面白い。この後結局は何も買わなかった夫が私に合流。Ça, c'est un plumier. Oui. Et donc, tu mets la plume. Plume. Oui, une plume. Pour écrire, tu écris avec. Mais une plume, c'est pas une vraie plume. Une plume, c'est une pointe en métal. Et là, tu mets de l'encre, peut-être. Ah.
un plumier. Pourquoi plumier? Parce que on appelle ça une plume. Une plume, c'est un stylo avec au bout, tu as une pointe en argent, une pointe en fer. Là, tu écris avec ça. 3倍ユーロ。Ouais. これ一つの値段が120ユーロ。びっくり。セブン？っていうの？いいね。Ah, je sais pas. Ouais, peut-être. C'est combien les anges? Les femmes 100 pièces. 100 pièces? Ça vient d'où? Les anges, c'est normalement 120, 100. Oui, 100. Mais ça vient d'où en fait? Ah, d'accord. Ah, 19e. D'accord. ok. 80 pièces. Ça, je peux faire 60 pièces. Ça, c'est quoi? Ah oui. Pharmacie, Pharmacie. Ah, 50 pièces. ok. Merci, monsieur. Les anges 19e ディズニーウェルシェ19世紀の天使たちだから120ユーロ。ちょっと手が出ません。残念。そしてここにあったのはちょっとユニークなバルボチンヌの水差し。立ち姿がとっても姿勢がいい。水差しはわかるけど、一体これは何の動物？カバ？羊？はたまたラクダ？お分かりの方、教えてくださいね。ここにも可愛らしいバルボチンヌが。これは猫ですよね。あら、頭だけ。ポアタバ。タバコ入れなのかな？残念。もうちょっと安ければ。ここにも鏡が。でも私の家の玄関の鏡コレクションにはちょっと大きすぎ。そして次のこの鏡。金色のフレームじゃないけど、自然の色がシャビーシックで良い感じです。ここはこのテーブルの上のものが全部30ユーロ。なのでこのガラスの薬瓶も30ユーロ。確かアミヤンでは60ユーロ。やっぱり買えばよかったとちょっぴり後悔。ボネケ本舗。ここでランチタイム。ブルターニュ名物のガレットのレストラン。はい、お昼です。すごい天気がいいので気持ちがいいです。私が選んだのはガレットコンプレート。卵、ハム、チーズが入っています。アンティークの楽しみだけではなく、フォワードシャトゥーではフランス各地の名物も味わえます。さすがお祭り。デザートはこれもブルターニュ名物のファーブルトン。固めの焼きプリンにプルーンが入った感じ。この後コーヒーを飲みながら日光浴。暖かくて最高の日曜日。青空をバックに白いテントが眩しい。さあまた散策の開始です。ここにはこんなに大きな天使が。そしてこのトレイたち。どれか欲しいと思ったけど、トレイは欲しいものの優先順位1番ではないから後からまた来ればいいやと思ったらやっぱり忘れてしまいました。その点夫の興味はかなり限られているので失敗は少ないのかも。なんて美しいお人形。お顔もドレスもとっても素敵。そうそう忘れちゃいけない。夫にはもう一つの趣味がありました。それはこの古い本たち。これは一度手に取り出したら版画を吟味するよりも長いですよ。ということでまたまた夫を残してこの辺りの散策に出発です。何かあるかなと見ていると目の端に飛び込んできたものが、あの豚さんの水差しがこんなショーケースに入れられています。でも一番下の一番端。一瞬バスク柄と思ったこれ。トリコロールカラーはやっぱり可愛いですよね。テーブルセッティングが始められていますが、ディスプレイのためではありません。お店の人たちのランチのためです。ここで夫を発見。なんて文句を言い出しましたよ。
でも始まりはこのお店です。このスタンドのあるもののせいで夫は何度もここに来ることになるわけです。それはこの版画のせいではありません。その原因となった版画はこれでもありませんよ。どうせまた長くかかるだろうと思った私は夫を残して周辺の散策へとその場所を離れてしまったんです。私のいない間、そのスタンドに展示されていた版画になんと夫は一目惚れをしてしまったようなんです。でもはるかに夫の予算をオーバーしていたので、夫の予算で交渉するも応じてもらえなかったのだそう。夫が一目惚れした版画がこれ。私には全く理解できません。そんな夫の一目惚れの瞬間に、私もこのスタンドであるものに恋に落ちておりました。それはこの私の大好きなリュシュチュクルの放浪たちではありません。大好きなこのバルボチンヌのお皿たちでもありません。それはこれ。丸い穴あきパニエ皿。私が1枚持っているあのクレイユ・モントロー、それが2つも。スタンドのこんな店先に堂々と置かれていたのに、よくぞご無事に残っていてくれました。さて問題はそのお値段。私が以前買ったのは1つ20ユーロでしたが、ネットでは50ユーロで売られていました。80 euros. 80 Écrit Montreux, hein. La faïence fine. Oui, ouais. Non, 60 les deux. Oui, ok. Ok, je prends 60. D'accord, merci. 私の一目惚れが実ったのはムッシュンが交渉に応じてくれたから。もし応じてもらえなければ私もあれを買うことはできませんでした。応じてくれる方、応じてくれない方、それぞれいらっしゃるので、やっぱり一目惚れと同じで運次第なのかも。夫の一目惚れも実るといいのですが、ここでひとまずその版画が買えなかった夫が私に合流しました。そしてこのスタンドを見ていると、そこでプロの日にもお会いした YouTuber オリエル・パリ・フランスさんにたまたま再会。お友達と一緒に2度目の裁縫だそう。お天気も良くて最高の飲みの市日和ですからね。お宝に出会えたようですよ。オリエル・パリ・フランスさんのチャンネルはこの動画の概要欄からご覧になってくださいね。ここからまた夫と散策を再開。ちょっとしょんぼりしてる夫を元気づけようと版画を見つけてあげたけど、状態が良くなかったようですね。おや、この顔はこれきっと私の顔は夫の版画と同じようなものなんでしょうね。一度目には気づかなかったのですが、このスタンド、前々回で夫と行った飲みの市にいらしたあのマダムのスタンドでした。きれい、これ持ってません私。欲しい。でももう予算が。きれい、サルゴミンナのブルー。これもすごい、何も柄はないけど、すごくきれいなブルーです。これお金ないです。もう今日お金ないです。どんな話？じっくり大丈夫。フォワードシャトゥーの会場内には ATM はありません。たとえあってももう散財はできません。せめて動画に撮って皆様に。ああ残念としょんぼりな私と夫はこの後カフェで一休み。その後夫はなんとせめて帰る前にあの版画をもう一目とまたあのスタンドへ。悲しき一目惚れ。前回から3日後の水曜日、私と夫はまたシャトゥーへやってきました。
この日の朝突然夫がやっぱりあの版画をもう一度見たいと言い出したから。どうやらネットでは3枚セットのお得な値段で売られていたようだから、あの1枚をもう一度交渉してみたいんだそう。今回はいつもの裏口からではなくメインエントランスの方から入ってみることにしました。セーヌ川を渡るいつもの橋が遠くに見えます。橋を渡り終えたらメインエントランスに向けて坂を一直線に下ります。3回目です夫がまだ最後に見た2日目に最後に見た版画を諦めきれないので3回目来ました。ここがメインエントランス。今日もとってもいい天気。一目惚れの版画に会いに行く夫の足取りは軽やか。でも夫は一直線にはそのスタンドへ向かいません。その気持ちちょっとわかりますよね。と思ったら別な版画にも心惹かれているようですね。Elle est belle cette gravure, non? Qu'est-ce que t'en penses? Le veau d'or. Tu connais le veau d'or? Moïse est parti et le peuple adore le veau d'or. Le veau d'or, c'est une idole. 買えないけどせっかくなこの機会にじっくり観察中。またどうやら長引きそうなので私もこの機会にその周辺を見て回ります。そして夫と合流。向かった先は夫が一目惚れした版画のあるあのスタンド。でもなかなか中へ入らない。立ち尽くす。どうやら外からその版画を眺めていました。ああ切ない恋心で結局中へは入らず。実は前回来た時にゴードンさんのスタンドでちょっといいかもと思ったものがあったんです。まだそれがあるかな。あった。これです。このティーポット。アグレストシリーズのティーポット。私は別の形のを一つ持っていますが、こちらの形のは持っていませんでした。まだ何かお宝は隠されていないかなとついいつまでも探していたい。でも今回はこれだけにしておきましょう。やっぱり可愛いもんね。可愛いもんね。可愛いね。オッケー、おにばダンザカフェ。カフェに行く途中で立ち寄ったスタンドでこれを見つけました。このコンポチエ。この上のお皿の部分だけレキャトルセゾンさんからいただいたものを持っています。コンポチエの足の部分が取れたんじゃないかとおっしゃっていましたが、まさにこれです。なるほど、初めて見ることができました。カフェに座っていると急に夫がもう一度交渉しに行きたいけどお前も来てくれと。どうやらそこのマダムが怖くて一人で行きたくないそうな。というわけで帰る直前またそのスタンドにやってきましたが、版画を眺めて立ち尽くす U ターン。じゃあマジ3度目の交渉ですからね。気持ちはわかります。ようやくマダムと交渉開始。店じまいが始まって中には入れません。その版画、初めのお値段は230ユーロだったそう。それを160ユーロまでは交渉成功。でも夫の予算は130ユーロ。
交渉は失敗のようですね。 Ok, bon allez. よし、残念でした。Et le prix était 160. そうそう Non, mais そう。 là, il a dit 180, la dernière fois, c'était 160. お、Ouais. OK。 Bon, allez. うん、OK。 Bon, on va voir l'autre. ロッ Ouais, on va voir l'autre. どうやら夫の予算に合ったものをもう見つけてあるようですよ。かわいそうに。かわいそう。仕方ないね。その別な方の版画というのがこれだそうですよ。やっと無事にお買い上げ。チュアして。Tu es content? Bah oui. OK, on y va. 帰りはあの裏口の方から、その途中でそれを取り出し、とても満足してます眺めている夫。とっても綺麗です。よかったね。Tu es content? よかったよかった。 Il faut le mettre au soleil. 3回目のシャトゥも終わりました。今回の春のシャトゥは今日で最後かな。3回来て、満足しました。まあ予算ないですが、思ったものを買いました。夫もやっと、最近にしてもやっと1枚ハンガーを買ったようです。楽しいシャトゥでした。ボネケ本舗。今回の私の買ったもののご紹介は、ここリュクサンブール公園の中にあるカフェラ・テラス・ド・マダムから。また大好きなカフェビアノ。Tu vas pas le prendre ton nougat, non? 今回のシャトゥ3日間行きました。でその3日間で買ったものを、今回はこのジャルダン・ド・リュクサンブール、リュクサンブール公園のカフェに来ています。そこでご紹介したいと思います。結構な量が意外とあったので、ちょっと一つずつゆっくりご紹介したいと思います。まずはお店で買ったものです。それは、これです。このチョーキーと書かれたカップ、これを2つ買いました。1個8ユーロのお買い得のお値段でした。これはムランデルアマージュ。最近私はこのノベルティのカップを少しずつ集めているので、これを見つけた時は絶対に買おうと思いました。即決でした。私はこのチョーキーのカップを持っていますが、それとは少し違うタイプで、これは綺麗だし金の縁取りがとっても可愛いです。そして次がこのサルグミーヌの、これはラビエと呼ぶのか、オーバル、小さいオーバルと呼ぶのか、このお皿です。これ3枚セットで20ユーロでした。花リムですね。これ3枚で20ユーロでやったお買い得と思ったんですが、途中でお会いした日本人の方にこのお話をしましたら、私は1枚5ユーロで見つけましたよと言われてちょっと失敗したかな、交渉が必要だったかなと思いました。茶色い点があったりしています。こんな感じで少し茶色い点があったりしていますが、汚れやひびかけはありません。じゃーん、このパニエ皿です。これはクレイエモントロです。これが2枚ありました。
こちらはちょっとだけ茶色のシミがありますが、こちらは綺麗です。欠けやひびなどはありません。最初2枚で、80ユーロということだったんですけれども、ダメ元で60ユーロで交渉してみましたら、もういいですよということで、あっさり60ユーロで買うことができました。この丸い穴のあるパニエ皿、これで3枚目になりました。とっても嬉しいです。フィギュランアンティキテさんで買ったものがこれとこちらになります。マリルイーズに似てて、私は一度間違えてしまったことがあるんですが、こちらはマリオンです。そしてこれを買ったのはなぜかというと、このブルーですね。このブルーはあまり見かけたことがなかったので貴重だなと思って買いました。それが2枚です。で3玉です。そしてもう1枚買ったのがこれです。ちょっと面白くないですか？この金の縁取りが全部にあるんですけれども、これがない白いものは何度か見かけたことがあります。でもこの金が、レリーフのように入っているのは初めて見ました。で結構古いものらしいですね。クレイユモントローではなく、その前のクレイユの時代のものだそうです。不思議な美しさに一目惚れでした。最後はこれです。ルアンでもお会いしたボードさんのお店で最終日3日目に買ったものです。はい、アグレスタのティーポットです。この可愛さは変え難いものがありますよね。状態もとっても良くて、中も綺麗です。はい、後ろはこうなってますね。ということで、今回のシャトゥで買ってきたものは全部になります。お天気に恵まれたので見ていてとても楽しめました。そしてやっぱりさすがシャトゥですよね。フランス中からお店さんが集まっているので、ここでしか見つけられないものがたくさんあったなと思ってます。フランスの美味しいものも食べれますし、本当にアンティークフェアでした。年に2回開催されてます。皆さんもぜひこの機会を目指していらっしゃってください。楽しいアンティークフェアでした。夫も無事に1枚版画を買うことができましたということでした。とっても楽しいアンティークフェアでした。また次の動画も楽しみになさっててくださいね。それじゃあ、これからも皆さんに楽しんでいただける動画をアップしていきますね。お見逃しにならないようチャンネル登録をよろしくお願いいたします。その際ベルマークを押して全てを選んでくださいね。新着動画のお知らせが届きます。